どうもボルク派です。ここは大阪府大阪駅、撮影日は平日、時刻は夜の8時ということで帰宅ラッシュ真っ盛りの時間となっています。今回はここから京都方面に行く通勤特急に乗っていきますが、いろいろな面で変わっている列車があるのでそれを紹介します。乗車するのは大阪20時36分発特急琵琶湖エクスプレス2号草津行き。本来この列車は特急という種別ですが、関西エリアで主に通勤客向けに走っている列車に関しては通勤特急という名前を使っています。こちらは大阪駅から高槻京都方面へ行く新快速電車。大阪から京都方面の新快速は基本的に大阪始発列車がなく、特にラッシュ時は大阪駅から着席することは難しいです。そんな時に活躍するのがこれから乗る琵琶湖エクスプレスをはじめとする通勤特急の列車たちです。さて、これから乗る琵琶湖エクスプレス2号の発車番線である10番線にキハ189系が煙を吹きながらやってきました。こんな大阪の大都会な駅なのに煙を吐きながら機動車が入線する光景も面白いです。東京では機動車の姿を見ることができませんからね。特急浜風号大阪行きとしてやってきたこのキハ189系、幕は回送となっていますが一向に動く気配がありません。私がこれから乗る列車は草津行きで、大阪から草津まで全区間電化されていますから、きっと機動車ではなく電車が来るはずなのですが、どういうことなのでしょうか。実は特急琵琶湖エクスプレス2号草津行きの使用車両はこのキハ189系なのです。特急琵琶湖エクスプレスは大阪舞原間が1往復、大阪草津間が 0.5 往復の運転となっていて、大阪舞原間の琵琶湖エクスプレスは普段サンダーバードで使用する683系電車ですが、大阪発草津行きはこの機動車であるキハ189系となっています。ただこのキハ189系を使用するのも理由が当然ながらあります。それは終点まで乗ると分かりますので、その時に説明します。回送幕だったはずですが、琵琶湖エクスプレスに化けて扉が開いたので車内へ入ります。キハ189系3両編成で全車指定席、6両編成での運転となる日もあるようです。最近は特に JR 東と JR 西で特急列車を全車指定席とする傾向があります。チケットレスサービスを普及させるためだと思われます。時代が変わりつつありますね。停車駅案内がありました。新快速の停車駅から高槻を削っただけなので、完全に着席のための通勤特急と言えるでしょう。さて、列車は間もなく大阪を発車。この謎列車にはどれほどの乗客がいるのでしょうか。
列車は大阪から50分ちょっと、終点の草津に到着しました。高槻を通過したこと以外は新快速と同じ停車駅だったので、特に京都から先は頻繁に停車しているように思いました。通勤用特急としてはちょっと乗車率が低めで、今後が心配な感じもあります。さて、終点草津に到着したキハ189系ですが、ここからは回送列車となります。目指す先は向こう町。特急浜風で大阪までやってきて、本来ならそこから向こう町の車両センターまで回送して一夜を過ごしますが、この時間に需要が見込めたのか、ついでに客扱いをしてしまおうということで、全区間電化されているのに、機動車のキハ189系が使用されます。ただし、朝に草津発大阪行きの琵琶湖エクスプレスはありません。需要が見込めない、もしくは本数が多すぎて本数を増やせない、などという理由が考えられます。以上、関西を走る謎の通勤特急の紹介でした。ご視聴ありがとうございました。